はマルコによる福音書11章38節から44節まででございます。マルコによる福音書の11章38節から44節でございます。では、御言葉をお読みいたします。イエスはその教えの中でこう言われた。律法学者たちには気をつけなさい。彼らは長い衣をまとって歩き回ったり、広場で挨拶されたりすることが大好きで、まだ街道の朝席や宴会の長者が大好きです。まだやもめの家を食いつぶし、見栄を飾るために長い祈りをします。こういう人たちは人に愛厳しい罰を受けるのです。それからイエスは献金箱に向かっており座り、人々が献金箱へ金を投げ入れるの様子を見ておられた。多くの金持ちが大金を投げ入れていた。そこで一人の貧しいやもめが来て、レプタ10日を2つ投げ入れた。それは1コトラントに当たる。するとイエスは弟子たちを呼び寄せてこう言われた。誠にあなた方に告げます。この貧しいやもめは献金箱に投げ入れていたどの人よりもたくさん投げ入れました。皆は有り余る中から投げ入れたのに、この女は貧しい中からあるだけを全部、生活費の全部を投げ入れたからです。アメン。今日はこのところから信仰の対比と題目でメッセージをしていきたいと思います。おはようございます。昨日は教会で韓国料理教室を初めて開きました。女性会まだ何かの方々が来て手伝ってくれて、本当に初めてなんですけども、いろんな経験ができ感謝しております。これを長く毎月韓国料理だけではなく、いろんな教会でのイベントを継続的にやっていきたいなと願っております。先ほど祈った北川町さんには本当に祈りを聞くたびに本当にいろんなことを考えさせられております。同業界に来たんじゃなくて神の家に来た。ハレルヤですね。まさに、そうなことをまさに思わされております。いつもチョンク氏が健康を霊的に、守られるようにと切に祈ってくれていることも感謝しております。マルコの福音書12章から我々は、深刻なこの質問でしょうか。イエス・キリストに対して、信仰という、あるいはイエスに対してさまざまな問いかけを私たちは読んでまいりました。イエス・キリストは本当のメシアであるか、あるいはこの税金の問題、あるいは復活の問題、この一つ一つの質問というのは本当に大切な質問でございました。彼らはイエス・キリストを穴に落ちさせるためにこの巧妙な質問を持ってイエス・キリストに近づき、イエス・キリストの権威はどこから来てるの？まだ税金の問題でどうすればいいんですか？また復活を信じない者たちはイエス・キリストに復活がありえないよというさまざまなこの問題を持ってイエス・キリストをこの
会話、まだ話したことを学んでまいりました。我々はその中からイエスの権威は神から来たし、それは聖書が明かしされている。イエスこそは神の約束の成就された孫との神であることを我々は聖書から学びました。またカイザラのものはカイザラに、神のものは神にという明確に分かりやすくその問題も解決されたし、この復活の問題に対しても見事にイエス・キリストはそのことを彼らに、まだ我々に復活の信仰を持っているように我々に進んでまいりました。その中で先週大切な律法は何でしょうか。これは我々は信仰者としてはさまざまな聖書の教えの中で何を大切にすべきでしょうか。そこで神を愛しなさい。その神は全能の神、全宇宙を全て大きくなった誠の主である神をまず我々は信じ、その神を愛する。それを我々は心と精神と全てを尽くしてその神を愛しなさいということと、自分自身を愛するように隣人を愛しなさいということに、そのイエス・キリストがそういうように教えたことでございます。そういう中で今日の御言葉は2つの対照的なこの信仰のありさまが記されております。神を愛しなさいと、隣人を愛しなさいとおっしゃった後に、この律法学者たちとある貧しい女性の出来事が今日記されております。たくさんの方々が信仰というものを誤りがちなんです。神を愛すること、隣人を自分の愛するように愛するということを分かりやすい言葉なんですけども、それを実際にそれが現実でどういう生かされるかと思うと、今日の御言葉は我々にいろんなヒントをあげる御言葉でございます。正しい信仰の姿、それが今日の御言葉にいくつか隠られております。イエス様が立派な信仰、また正しい信仰という基準は何でしょうか。まずイエス様は書記官たちの彼らが知っている聖書的な知識、聖書に対する知識や、そういうようなやっている仕事に対してはイエス様は評価をしておりません。たくさんの方々が立派な信仰って良いことをする人だろう、分かりやすく言いますと、牧師や、教会にいろんな職務ある人は正しい信仰者であるかのように思いがちなんですね。神社に行けば、お寺に行けば、その方々がやっていることが正しい信仰者の姿だと思いがちなんですけども、イエスはそうおっしゃらない。イエス様は彼らが知っている信仰、聖書の知的なことで彼らは立派な信仰者として認めてるんじゃなくて、彼らの生き様、どうように生きているかということによってイエス様は立派な信仰者である、正しい信仰者であることを
評価するということが今日記されております。まだこの貧しい女性に対しても、彼女がどういう身分であり、どのような身分であるかによってイエス様が立派な信仰者とかそういうのも評価されておりません。たくさんの献金をすれば立派な信仰者だ、そういうことにも評価されておりませんでした。立派な信仰者、我々はそうみんなそのように神様に認められたい信仰者になりたいと、いや神様を知っているから。イエス様が見ている信仰者というのは、心のことをイエス様が見ております。心から神を愛しているか。ロマ書の2章の11節に、神には偏り見ることがないからであると。神様が見ておられる信仰というのは、心からのなす、心から神を愛して、心から神を礼拝するものを神は認めているので、我々はそれが正しい信仰者の基準であることを言わなければなりません。2番目には、イエス様が正しい信仰者と、見ている方は、今日40節にこのような見事があります。彼らはもっと厳しい裁きを受けるだろうと。裁きを受けるだろうという、つまりクリスチャンたちは神の裁きがあることを認識しながら生きる信仰者、これは大切なことなんです。体験的に教会に来て神を礼拝する。私は聖書を知っている。いろんな神に対する情報を持っていることが自分の正しい信仰者と認めてじゃなくて、だからそのイエス様は真の神である。我々の知恵の元であるから、その神を心から愛しているか。まだその方は我々は行われていることすべてを知っていらっしゃって、裁きの主である。そのことを持って生きる信仰者が神によって認められている。我々はこの世で終わりじゃなくて、この世で死んだら終わりじゃなくて、神の前に立って我々がやったことに対して全ての神の裁きがある。だから私たちはこの世で熱心に神を愛していくんです。隣人を愛していくんです。自分を低くして本当に神様を我々は信じているんです。なぜならば、この世には人々は分からないけれども、全てを知っている神様が必ず我々に正しい判断、正しい判決を神は知っているからであります。だから神を愛する者は神を恐れるんです。しかしその中で神を愛することを知っている書記官たちは、まさに
彼らが持っている信仰の上に誤解してるんですね。今日聖書を見ますと、彼らは特徴がいくつか記されております。イエス様はそのような律法学者たちを気をつけなさいと、避けなさいと我々に教えております。それは彼らは長い衣をまとって歩き回ったり、広場で挨拶されたりすることが大好きで、また街道の定石や宴会の長者が大好きです。彼らは目に見える形、人がすぐ分かるような長い衣を着て、彼らは広場とかで人々に先生とか挨拶されることを大好きだ。まだどこのところに行けば長席に座ったり長者に座ったり、そういうことを人々に認められることが大好きだったと、そういうような人々をイエスは彼らを気をつけなさいよとおっしゃる。神を愛する者は人々に仕えられなくて仕えるためにイエス様いらっしゃったと明確におっしゃるんです。だから教会で信仰が長い方々、執事人たち、コンサ人たちは、特に牧師は本当に低くならなければなりません。いや、私は教会牧師だから、いや、私は教会の長老だから、いや、私は教会の父だから、いや、そういうのじゃなくて、本当に上に上がれば上がるほどもっともっと低くならなければならない。それが人々に仕える、人々に愛する。でもそういうような立場にある人たちが本当に間違ってる。神を愛するというのは自分は神から愛されて、その恵みによって本当にこの神の愛によって、神の恵みによって人々を勇気づける、健康を、まだこの弱い者たちを強める、本当にどうしようもない人々を御言葉を持って彼らを正しく導く、その大切なことが神を愛する者。だから神を愛する者たちは神から知恵が与えられるんですね。だから信仰者たちはいろんな問題があります。牧師も皆さんも人生はさまざまな困難が毎日毎日波のように寄せ寄せるんです。でも我々はそこで恐れるんじゃなくて、その困難の後ろにある神、まだ我々がその困難を乗り越えられることができるように導く神を信じて、我々はそこを避けず逃げないで真正面でぶつかっていくわけですね。でも信仰の弱い人、まだまだそこまでは立っておりません。だから私たち長く信仰を持っている人たちがそのような神に愛されているから、人々を愛するというのは彼らを利用する、彼らに偉くするために自分がそこを持っているんじゃなくて、自分がもらった神の恵みを証しし、その人たちを助ける。これが隣人愛することなんです。しかしイエスの時代にそれを勘違った者たち、
自分が何か特別な存在ように思った人たちが人々に前に出てアメリカ肩売りを見せたわけですね。イエスはそういう人たちを気をつけなさい。その人と対照的に貧しい女性がわずかな献金をしたのを見て、イエス様は今までたくさんのお金持ちがいっぱい大金を献金したよりももっと大きな献金をなさったよとその女性を褒めたわけですね。神殿にはこの献金箱が今我々のその献金箱じゃなくて、もう壁に献金箱が埋めついてるんですね。13個。またそれがね、ラッパのように入り口が大きくて、金属でそのラッパの金属のように献金箱が作られています。だから金管を入れたらテレバーンとか音が出るんですよ。ただ金持ちたちはもう1ケース持ってジャーンとかね、献金がダラーン流れる音がで、それをこの書記官たちとかが見て、いやー今日は誰々さんがいっぱい献金をしましたよと報告するんですよ。だからね、それ音が聞きたくて、もう金持ちたちはもう献金を箱に詰め込んでもう入れるわけですよ。音がデラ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 、もうずーっと音だら出るんでしょ。でもこの女性は今のお金で換算すれば100円ぐらい入れたらしいんですね。その時代もうてんこれで終わるんですね。でもこの女性が褒められたんです。なぜ褒められたでしょうか。少なく入れたからじゃないです。心から自分が全財産を金持ちたちは自分のあまりある中でわずかな献金をしたにも自分が褒められる。自分の名前で、いやー今日は林守治さんがいやー莫大な献金をしましたよ、皆さんいいですねと、皆さん素晴らしいですねとかいやー今日は佐藤治さんがもう献金しましたよ、いやー大きな献金を入れてましたよ、ああこれじゃなくて、献金は大切なんですよ。神殿を維持しながら、またその献金でいろんな救済とか教会にもいろんな献金の要請が来ます。アフリカや難民の問題や孤児の問題、さまざまな献金が必要なんです。当業界も献金たくさんしてもらいたいんです。でも自分が褒められる、自分がやったよと認めたくてするんじゃなくて、本当に感謝の心を持って神様が褒められる、神様がこの崇められるような献金をしなければダメなんです。だから右の手がやったことを左手が分からないようにということもありますけれども、私たちは本当に全てを神に捧げても私は大丈夫だと思う。それ信仰者なんです。そうでしょ。自分の罪も全部神のものなんです。
捧げるいいなんです。でも自分を出さずに、自分を前面に出ないで、本当に神様からもらったものがあまりにもたくさんあるから、私本当にわずかなんですけど、主よありがたい、感謝しますという心から感謝を持って献金しないと偽善者になるわけだから神を愛する、神を愛する、まだ人を愛する者たちはなんで献金をするか、自分を崇めるじゃなくて、神様によって自分がこんなに幸せだからありがたいから、この献金、私はこの献金しかできないから、これを持って一人一人をもっともっと救いに預からせるために、一人一人がもっと幸せな人生を送るために神様用いてくださいという感謝の心を持って献金しなければならないわけなんです。イエス様はそれをご覧になった。その女性を褒めてあげた。イエス様が見ている信仰、立派な信仰は何ですか？心。神の愛を知る者は本当に謙遜なんですね。こんな私を愛してくださるなんてありえない。私、命さえも与えてくださる。皆さんどうですか？皆さんの命、皆さんのものですか？皆さんが持っている財産、皆さんのものですか？どんでもありません。神様が我々に財産を一晩で全部持っていかれることもあります。命さえ持っていかれることもあります。日々日々我々が持っているものは私のものではありません。命も私のものでもありません。神のものなんです。その心から我々は神を愛する。その心の問題なんです。心が神としっかりこれができとるならば謙遜になるはずなんです。感謝が出るはずなんです。心から感謝が出る人はね、神様は放っておけないんです。皆さんも子供たち育ててみたら、何でもありがとういう子供は可愛いんですね。他の子供たちは贅沢してるのに、うちの子供たちと貧しくしても、その中でもパパママありがとうと言える子供は本当に可愛いじゃないですか。パパたちとママたちはよし、この子のためにもっと頑張ろうと仕事出るでしょ。同じなんですね。神様に本当に辛いでも、本当に私の環境、今本当に暗くてもありがとう言える、これ信仰者なんです。信仰者の言葉にはありがとうが消えたらこれおしまいなんです。その感謝の心はどこから来るの？心から来る。人に認めなくても、人がどう言われても、私は神によって感謝で生きる。だからこの女性は全財産までも感謝を持って捧げておいてくれた。その女性、神様が仏でしょうか？聖書は記されてないんですけども、そうじゃないと思います。必ず神様は、神は愛する者たち、必ず神見ての中で祝してあげたと我々は信じております。来週は主が感謝祭なんですね。心から神様に感謝しましょう。
いやーこれもったいない、お金足りないね、今月ちょっとね時期が多いからどうしようかなこの思えたらサタンがすっと来年やればいいじゃない忘れちゃうんですね。多めに神様に感謝してそういう信仰を持って生きようではありませんか。ではお祈りいたしましょう。天のお父様、感謝いたします。あなたの大きな恵みの中で生かされている今日イエス様によって褒められ、まだ正しい信仰者の基準をもう一度我々の信仰を点検し、主に用いられる、主が認める信仰者として歩みできるように導いてください。感謝してイエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。녹음 안 됐어요? 어디를 끄는지 모르겠어요. 빨간 불 한번 더 끄시면 빨간 불. 여기? 하고 여기? 아니 녹화는 돼 있죠. 글쎄 모르겠습니다. 310번 3명씩 인증을 진행하시면서
私たちは今、心を込めて献金をいたしました。どうか、それによって神様の国の繁栄と、そしてこの教会がさらに繁栄しますように、そのためにお持ちください。アーメン。感謝してイエス様の名前によってお祈りいたします。アーメン。教会のお知らせでございます。来週は、修学感謝祭です。来週は別々に礼拝をした方がいいかなと、思いますので、皆さん、あれいいですね、一日して。そうですね。はい。ご協力をよろしくお願いいたします。週後に12月の教会の行事が記されております。12月はちょっと忙しいなんですけども、皆さん協力をお願いします。来週、修学感謝祭には、果物とかいろんなもし手を入れてくれたら、私が飛んでいって取りに行けますから手がしてください。よろしくお願いいたします。では、お立ちになって、我がね、紙を持って祝福を持って終わりたいと思います。心から神を愛し、用いられることを感謝し、一面へり下って主のみの栄光を競うと願う一人一人の意味、その働き、その原稿、その信仰の技の上に今後もよよあらんことを。アーメン。どうもありがとうございました。 끝나지 마주세요. 응? 안 꺼졌네. 이거 한번 이거 막 이거